こんにちは。旅先で見つけた美味しいお店を紹介するチャンネルです。今日も有用な情報をお届けしますので、メモ代わりにチャンネル登録をお願いいたします。今日は大阪難波恵比寿橋に来ています。外国人観光客がかなり戻ってきています。ただ肌感覚ですが、コロナ前の3分の1くらいでしょうか。コロナ直前は本当にひどい状況でした。人がもっとたくさんいたのですが、日本語が全く聞こえてきませんでした。今がちょうど良いくらいでしょうか。やんちゃそうな兄貴はモザイクをかけています。それは冗談です。今日はこちらの錦さんにお邪魔をしたいと思います。最近チェーン店の串カツ屋が多いですが、こちらの錦さんは創業73年だそうです。本当に愛されてなければ続かない年月です。歴史を感じるいい店内です。男の一人飲みには最高でした。オーダーはメモ帳に書いて頼みます。なんかひらがなで書いてるとアホな子みたいです。来ました、串カツです。綺麗な揚げ色でした。正直言います、私は揚げ物がそんなに得意ではないです。なぜなら汚い油で揚げた揚げ物って胸焼けがするんです。しかし錦さんの串カツは全く胸焼けがしません。毎日大量に串カツを揚げているのに全く胸焼けしない。油の交換が早いんでしょう。真っ黒くはなっていないみたいです。あとご常連様がみんな頼んでいるのがこれです。おでんのじゃがいもと大根、私も頼んでみました。これがめちゃくちゃうまかったです。単純に関西薄味だし文化では片付けられないようなうまさでした。芋の甘さが美味しさの秘密なんでしょうか。店内は歴史は感じますが清潔な感じがします。ローカル感があるのですが、すごく居心地がいいです。老舗の威張った感じが全くありませんでした。これはどて焼きですね。大阪に来た感じがします。関東だともつ煮ですが、大阪のとてもうまいです。串カツ追加しました。衣が軽くって本当に美味しいです。串カツは当然ウスターソースがうまいのですが、衣が軽いのでソースじゃなくて塩で食べてみたいと思います。やっぱり油がいいから塩でもうまいです。このお店にしてはやや高めな串でした。アスパラ450円です。北海道民だからわかるのですが、妥当な金額だと思います。マヨで食べてもうまいのですが、やっぱり塩もうまかったです。だけどマヨの方が個人的には好みでした。店内は派手さはなく、すごく好感が持てます。内装を見ていてもそんなに古くは感じませんでした。老舗ってどこも結構鼻にかけている感じがするのですが、錦さんは全くそんな感じがしないです。ホールの店員さんもめっちゃフレンドリーでしたし、それだけで通いたくなるようなお店でした。壁のメニューもたくさんあります。不満のかけらもないお店でした。
お客さんも感じのいい方ばかりでした。いい店にはいい人が集まるのでしょうか。私のチャンネルを見ていただいている方は札幌の方も多いのですが、ぜひ札幌からの旅行で錦さんのようないい関西文化に触れてほしいです。札幌にもいい店は山のようにありますが、歴史があるという点ではなかなか札幌にはないお店だと思います。特に男の一人で関西旅なんていかがでしょうか。これも非日常を楽しむには最適だと思います。この空気感いかがでしょうか。男の一人飲みに最高です。格安 LCC でやってきてフラッとお目当ての店に寄ってみる。旅先で昼から飲む酒は最高です。嫌なこともすっきりと忘れることができます。錦さん瓶ビールですが大瓶でした。なんと1本500円です。この日の会計はビール 2,3 本飲んで3000円台だったと思います。思わず安いって言ってしまいました。料理もうまいし本当におすすめできる大阪の老舗さんでした。難波で行くところに迷ったら錦さんか正宗屋さんになると思います。美味しかったです。ごちそうさまでした。それでは最後までご視聴ありがとうございました。チャンネルが気に入っていただけたらいいねボタンやチャンネル登録をお願いいたします。大変励みになります。